5月26日に開催。ブリューレイ発売記念イベント。秋葉原ゲーマーズ本店。イベント用アンケートの回答を募集いたします。ぜひアンケートにご協力ください。入力フォーム回答期限5月22日水。なみの場合は公式アンケート。アンケート答えてきたけどあれ作ったのブレイバーンやろ。このアンケート、ブレイバーンさんが作ってんのかな、と戸惑いながら回答しています。ブレバンのアンケートめちゃくちゃ笑った。ブレバン視聴者アンケート回答者全員がブレイバーン好きなの前提のアンケート、強い。マジでなんなんだその質問は。どうせ1問目にブレイバーン入れたらみんなそこに入れるの分かってるから的な。好きなブレイバーン発表ドラゴンが好きなブレイバーンを発表します。ブレバンの某アンケート回答中。2問目にしてなんで天然のブレイバーンって選択肢がねえんだよ。って私の中の勇が叫んだ。ブレイバーンのアンケート、ブレイバーン見てる人間が全員ブレイバーン好きなこと前提でアンケート作ってんのマジブレイバーン。ブレイバーンのブレイバーンによるブレイバーンのためのアンケートだ。承認欲求の怪物。ブレバのアンケート、好きなキャラ矢印一人に選べない。好きなブレイバーン矢印一つに選べない。好きな話数矢印一つに選べない。好きなデスドラ矢印一体に選べない。つんだ。公式からのみんなブレバンのこと好きだよな。の圧を感じるよ。何なんだよ。ブレイバーン嫌いな奴はおらんやろ？って圧がすごい。アンケ答える全人類ブレイバーンが大好きという前提で全てが進むアンケート、嫌いじゃなくてよ。お前本当に自己肯定感バリ高で圧が強いな。ブレイバーンのアンケート面白いな。イサミへの愛情って隠してたのね、割とオープンだった気が。ブレバンのアンケート回答してきたんだけど、好きなキャラクターにブレイバーンの選択肢がなく、あなたが一番好きなブレイバーンはどれですかという質問なのが素敵。また基本的に1個しか選べないのに、ブレイバーンの好きなところだけ複数選べてしまうのも実に味わい深い。アンケートまで面白すぎるよブレイバーン公式。ブレイバーンの好きなところは全部選択できるの笑う。ブレイバーンの好きなところだけ無限に選択できる仕様になっててマサミの圧を感じる。うるせえな全部好きだよ。好きなブレイバーンは？に簡単ブレ君が入ってないやん、なんで？あとバーンドラゴンってブレイバーンなの？ AI 搭載サポートメカじゃなかったの？バーンドラゴンもイサミとのチャプターあるの？どういうことですか大張監督。アンケート答えてきたぜ好きなブレイバーンにフライバーンがなくて少しだけ残念だったぜ。悔しいけどフォルム完成されてて美しいんだよなぁ。ですブレイバーンにしました。なんなんだこのアンケート。アンケート内容まで手を抜かないブレバン公式。ブレイバーンの好きなところで笑わせに来るのやめて。ブレイバーンアンケート、ブレイバーンのどんなところが好きですか？の質問に対しての回答になんかよくわからないけど、好きがあって非常に安心しました。ありがとうございます公式さん。散々キャッキャとアニメとグッズなどなどに喜んでおいてなんなのですが、実はよくわかっておらんのです。アンケートのブレイバーンの好きなところ、完全に制作側が好きなポイントなんだろうなと伝わる言葉遣いだ。ブレイバーンのアンケート、すべてが狂ってて好き。融合したいデスドライブ好きカレンのも狂ってて好き。ブレバンのアンケートの質問内容が面白すぎる笑い。融合したいデスドラって何？当然皆さん融合したいですよね。っていう公式からの質問って何？ IQ さんでアンケート答えてたから理由のとこにブレイバーンがあったから、って書いちゃった。アンケートの融合してみたいデスドライブズは？ブレイバーンもか。ブレイバーンもか。って、ブレイバーンがイサミ以外と融合すると思えないよ。アンケート、融合してみたいデスドライブスにブレイバーンの名前があって、推しだから選びたかったけど多分生理的に無理って言われちゃうから、イサミ専用ブレバだから。融合してみたいのはどれですか？って誰と融合しても絶対ヤバいしブレイバーンはこっちの石ガン虫でイサミくんに向かって吹っ飛んでいくだろ。ペシミズム。デザインの美しさと能力の厄介さ。悲しいと一人落ちるチャフーリンさんのおじいちゃんボイスのギャップに愛嬌を感じる。ブアニタスとの連携ぴったりすぎて普段も割と仲いいのかなと想像してしまいます。デスドライブズ全員大好き。いつも斜め上に突き抜けてるブレバン公式、そのうち全デスドラ擬人化のトンチキ恋愛？シミュレーションゲーム出すんじゃないか？アンケートの最後の質問見てふと思ったブレバは隠しキャラか主人公名イサミデフォにしないと攻略無理とかそんな。
サクサクとは言えないが悩みながら長文で答えていたブレバンアンケート。最後の融合したいデスドラは意味がわからなすぎてきらびやかになれそうだからブアニタスで終わり。なんでブレバンのアンケート、セグニキスだけ検索避けされてるんだ。ブレイバーンのアンケート、セグニキスだけ蓋が漢字なのなんでブアニタスはちゃんとカタカナなのに。ブレイバーンのアンケート、なんでここだけセグニキスの2が漢字の2なんだろう。そこだけタイダが発動したんか ?Y が見た時にはブエルムブイダになってたとです。このアンケート、ネタが多すぎない?唯一複数回答できるブレイバーンの好きなところは?とか融合したいデスドライブズは?の下のブレイバーンもか、の、とか、監督がブレバひいきを隠す気が全くない。もうこの監督好き。全は一切無駄なくてどうすりゃ良いんだ非常に難しいアンケートだ。ブレバーン、アンケートまで頭おかしい感じになってて、グッズ作ってるところも軒並み頭おかしい感じだし、普段きっちりはめて真面目な社会人してる人の塔のネジを二三本吹き飛ばす効果でもあるの?あのアニメ、グッズもアンケもおかしいよ。キナは岩イサミを選んだぞイサミー。キリキリおうちゃんです理由は可愛い思考能力のあるお姉さんでガキで弟がいるお姉ちゃんで可愛くてツンデレの初期イサミを扱える米能力が魅力でスミスがピンチの時怖いのに攻撃しようとする勇気もあって素晴らしい腹筋でセリフもアンケートすら様子がおかしいって何なんだよ褒めてる。ブレイバーンのアンケート生半可な気持ちで答えちゃいけない気がして書いては消し書いては消しを繰り返すキモいオタクになってる。そんな真剣に悩んでくれるならアンケート作ったキモい人もさぞ本望だろうよ。なんだこのアンケートは。ブレイバーン、私の吹いた麦茶を返してくれないか。勇気爆発バーンブレイバーン、ブリューレイ、1。2024年5月10日金、発売予定です。ご視聴ありがとうございました。